こんにちは、孝太郎です。今日はこのスマホに映っているどんぐりの木っていうところに行ってこようかと思います。糸島半島のところに、なんか公園みたいなところですかね、そこに1本だけどんぐりの木があるそうで、まあ綺麗な撮影スポットになってるっぽいんですけど、情報が全然なくてですね、実際行けるのかどうかもわかんないんですけど、まあちょっと試しに行ってみようと思います。すごいこの見晴らし、めちゃくちゃいいですね。びっくり。どんぐりの木の前のこの植物は麦なのかな、まあ、季節的には麦じゃない気もするんですけど、すごく波打って綺麗です。周りには特にお店とかもないですし、ベンチとかそういうのも全くなくて、で、まあ、近寄ろうと思ったらいける気はしますけど、すごく自然のままあるどんぐりの木ですね。なんか遠くから見てるのがすごくいいなっていう気がします。今持ち主の方に聞いたんですけど、これはですね、牛の餌になるそうです。すごい。もうちょっと上に登ってみます。イノシシの罠だそうです。イノシシがさっきの育ててるイタリアンライグラスっていうらしいんですけど、それを食べちゃうらしいんで罠を仕掛けているそうです。